んこんにちは、石木まうです。私はもう20年も誘導瞑想をお教えしています。この番組では皆さんに感情をコントロールする誘導瞑想の仕方を教えしようと思います。皆さんはただこれを聞いて眠るだけ、それだけで十分です。では今日のテーマはこれです。今日の誘導瞑想のテーマは、他力本願をやめるです。あなたは自分が他力本願だと思いますか？例えば何かが起きた時に、ああきっと誰かが助けに来てくれるっていうのは他力本願ですよね。でも本人はああ嫌だなっていうのではなくて、誰かが助けに来てくれるって思っているから自分をポジティブだと思っていたりします。こういう人は実は小さい頃から、例えば遊んでほしい時にお母さんをずっと待っていたというようなことから、自分が幸せになるには誰かの力が必要だと思い込んだんですね。ですから例えば会社で自分の能力が足りないとか、あるいはいい結果が出せないという時に、自分は上司に恵まれていないからだなどと思っていたりします。これは他力本願ですよね。上司に恵まれる恵まれない以前に、自分のやるべきことを 120% やるという心意気でなくては良い上司もつきませんよ。ということで、この他力本願な心を直していきましょう。ではいつものように目を閉じて、6歳の自分をイメージして、自分がその6歳の方で、そこへ大人の自分が目の前にやってきて、あなたに話しかけると思っていてくださいね。では始めましょう。あなたは幸せは誰かがくれるものだと思っているんだね。そしてずっと誰かを待っているよね。自分と遊んでくれるお母さん、自分をどこかに連れてってくれるお父さん、自分を幸せにしてくれる夫、自分を甘やかしてくれる妻、自分を有能にしてくれる上司、自分を豊かにしてくれる社長。自分が今そうなっていないのは、そういう人と出会わないからだって思っているよね。自分は恵まれていないんだって思っているよね。でもね、それは間違いだよ。大人の自分はそれでとても困っているんだよ。現状にいつも不満を抱いて、そのうち誰かが助けてくれると思って他人に期待している。自分は未来を見てポジティブなつもりで、本当は人の力を当てにしているだけで、自分の力を出すことをしていないんだよね。だからいつまでも本当の責任感や本物の実力がつかなくて、その結果自分で自分を幸せにできないんだよ。だからもう他人を待つのはやめなさい。人の力を当てにするのはやめなさい。自分を幸せにできるのはお母さんでも魔法使いでもない自分なんだよ。自分の能力を高めるのは、自分が今すぐに持てる力を 120% 出すことなんだよ。そんな自分になれたら、あなた自身が素晴らしい上司になれるよ。そしてそれをやり続けたら、あなた自身が素晴らしい社長にもなれるよ。自分が豊かになりたいなら、与えてくれる人を待つんじゃなくて、自分が人に与えられるくらい頑張って働きなさい。全部あなたの力でできることなんだよ。誰かを待ち続けて自分の力を出し惜しみするのはやめて、自分の力を 120% 出しなさい。そうしたらあなたは自分の人生を自分で動かすことができるようになるよ。もう他人に依存しなくても、自分を幸せにするかしないかは自分で決められるんだよ。その方がいいよね。誇らしいよね。大人の自分があなたを見守っているよ。できるよ。頑張りなさい。